華やかな振袖に身を包んだ若者たちが向かった先は、長岡市のアオーレ長岡で行われた二十歳の集いです。地元の友達久しぶりに会えてすっげー楽しかったです。二十歳になったなっていう実感があって、これからもやっぱ頑張っていかなきゃいけないなっていうふうな思いました。お母さんが二十歳に来てた時のやつを私がまた着るんだって思ったら、なんかちょっと感慨深いかなって感じ。蝶ネクタイあんまりいないなと思って、ちょっと水玉で可愛くコーディネートしてみました。1331人が集まった会場では、久しぶりの再会を喜ぶ姿や記念写真を撮る姿が多く見られました。その表情に注目してみると、ほとんどしてない人が多い。マスクの着用は個人の判断に委ねられているため、今年は多くの人がマスクを外し笑顔で式典に参加していました。友人や家族に会う機会が減って、日々大変辛いことがあったと思いますが、このウイルスに負けず困難な状況で努力し続けてこられた皆さんに心から敬意を表したいと思います。体育祭とか文化祭がなくなってしまったので、こうやって今日はマスクなしで写真撮れてよかったです。もうみんながこうマスク外して素顔で笑ってたり、そういうの見れるのやっぱ嬉しいですね。笑顔で迎えた二十歳の門出、それぞれに明るい未来を思い描いています。働いてお金もたくさん使えるので、いろんな経験をして豊かな人生にしたいです。家族やね、友達みんなに感謝の気持ちを込めてね、はい、やっていけたらなと、これからも頑張っていきたいと思います。今年の春から保育士として働いてるんですけど、まだまだ新人なので、これからいっぱい経験を積んで素敵な保育士になりたいです。新たな一歩を踏み出した若者たちの今後に期待です。